本日2019年6月28日、この日は映画館でスパイダーマンの最新作を見に行ったんだけど、映画館にディシディアのアーケード台があったので、新しく実装されたティファを使ってきました。使った感想として簡単に説明すると、ガーランドやアルティビシアと同じく攻撃を当てるために強くなるキャラクターみたいですね。詳しい性能については NT に実装された時改めて話すとして、早速今回の対戦について発表いたします。今回の対戦のテーマなんですけど、次の参戦キャラクターティファは PSP 版のディシディア・ディオデシムファイナルファンタジーに登場したキャラクターですので、今回はディオデシムで登場したキャラクター同士が戦うディオデシム対決を行います。今回自分が使うのはユーナ、そして味方もユーナです。対戦相手はカインで統一しております。戦闘ステージについていろいろ悩んだんだけど、やっぱりディシディアのエンディングで訪れるここがいいんじゃねえかなって思ったので、今回はコーネリアを選んでやっていきます。ユーナとカインは EX スキルを大事にする、プラス EX スキルが HP 攻撃になるキャラクターですので、お互いの召喚時も芝で統一いたします。さあ、ディシディア・デュオデシムで初登場した2人、どちらが強いのか早速やっていきましょう。これもまた修練になる。楽しい試合にしましょう。今回の BGM のゴッドインファイアはディシディア・デュオデシムファイナルファンタジーのラスボス戦デスペラードカオスの戦闘曲となります。で、このデスペラードカオスは戦闘曲が2つあって、今回の BGM は後半で流れる曲だったから。で、ホーリーをぶつけていく。よし、当たっていく。で、ユーナは EX スキルでバルファーラを呼ぶんだけど、段階的に応じて使える技が増えるので、それを見極めることが大切になってきますね。よし、コアを割りましょうか。ここで、で、今のところ狙ってるのは4番か、あそこにいるか。あ、でもあれか、 HP 攻撃食らって危ねえ。よし、ここはバルファーネのシューティングパワー使いましょう。当たらない、残念。あー、地上の方が強いかな、こういうのは。よし、 HP 攻撃当てていきましょう。よし、当たった。まあどっちでもいいんだけど。てか、ユーナ一人やばいね。とりあえずコア割りに行こうか。あ、てか呼べれない。よし、呼びましょう。ダイヤモンドダストシバ。 FF10 でもダイヤモンドダストのシバは活躍するんですけど、自分まだ FF10 やってないので、 FF10 を実況するときになったらまたシバについて触れていきたいと思います。で、自分の知り合いの実況者さんが FF10 の実況をやっているんですけど、まあもしよければ、まあ、その他の方の実況動画になるんだけど、リンクも載せておこうかな。まあ、他の方の実況動画でありますが、 FF10 の島の活躍が見たい方は概要欄のリンク先にある FF10 の実況動画をご覧くださいませ。また概要欄のリンク先にある実況者のことも応援してあげてると嬉しいです。多分僕が思うに、これから活躍が期待される実況者、親子で実況されてる方なんですけど、これからの活躍に期待されてる方なので、もしよければ親子の実況のことも応援してあげると嬉しいです。よろしくお願いします。なんか言葉遣い変だったな。親子同士の実況者のことも応援してあげてくださいだね、言葉遣いとして。おっと、やべえ、あ、やられた。一人そうこう言ってるうち一人やられた。くそ、実況者の話してたら結構ピンチだぜ。うん、ちょっとまあ寂しいけど、ここからは真剣にやっていこうかなっつうけど、そろそろ終わるかもしれない。あ、やばい、あっちテレポ行って、近づいて、で、ホーリー使ってバイナラホイ。いいね、テレポってね、こういう瞬間移動が強いんだよね。ダッシュではなかなか近づけない距離でも、テレポだったら一瞬で近づけるから、そこが便利なんだよね、テレポ。さあ、2回戦も頑張って勝っていきましょう。で、ユーナなんだけど、ブレイブ攻撃は各召喚獣のものを再現してるらしいですね。今のこれはバハムートを再現してるらしいです。で、これ、この通常の空中のやつはイクシオンっていう雷の召喚獣がいるんだけど、そいつを再現してるらしい。で、このブレード上は用心棒っていう召喚獣で、今のダッシュ攻撃はイフリートで、コアが来たから割りに行く。で、これが芝だね。このサーチ系が芝の攻撃。よし、コアをこれで割れ。いけ、バルファーレ。で、今のところ召喚獣は俺たちの方が優勢だね。で、これがアニマっていう、なんかシーモアってキャラクターがいるんだけど、そいつの召喚獣の技です。
して、なぜシーモアの召喚獣をユーナが使えるのかについては、FF10 のストーリーを見ればわかるよ。まあ、自分も後に触れると思うんだけど、危ねえ。危ねえ、俺ばっか狙われてる。やべやべ。やべ、俺ばっか狙われてる。召喚獣の話題話してたら俺ばっか狙われてる。割りに行こうかな。で、ここは、あ、やべ、なんか致死量持ってるやついる。あ、今バフついたってこと、当たったってことか。よし、ここは召喚獣を呼んで、で、ちょっとあのカインが厄介だから、コーブレイブを割りに行きましょう。まあ、コーブレイブはね、本当は当たれば即死級レベルだから近寄りがたいんだけど、攻撃しないといつまでもあいつはコーブレイブ持ってたままだから、攻撃していかないと。おっと、やられてるか。さて、コーブレイブ隊員を料理していきますか。あっと、あ、跳ね返された。で、よし、で、ひとまずリチャル張ってガードしておいて、なんかどこだ、あ、今ジャンプしてたのかな。あ、今の打ち上げ狙えるかな。打ち上げ頑張って狙っていこうかな。5番に当たれ、いて、いけ、いけ、よし、オッケー、いた、オッケー、ふぅ、よし、ここはレーザーでやって、あー、ガードされた、くそ、ガードされた、ガードされてなければまたバフつけられたんだけどね。あー、やばい、結構向こう食らってる。てか、また血種類やがる、血種類やがるけど、なんかあっちの階に近づいてきてるから、これで追っ払う。バハムートの力で追っ払っていく。6番か、6番のバハムやつか、6番か、あいつか。よし、ここはソニックウィングでブレイブ割って、危ねえ、と、危ねえ、おーっと、ここか、大体ここあたりか。よし、コアに氷打つ、くらい、誰か、くたばれ、くたばらないか、危ねえ、危ねえ、よし、危ねえ、危ねえっつうか、危ねえっつうか、なんつうか、コーブレイブ削られたね。で、ここは、あれだね、これ、地上のやつ、あー、外された、外されたやつか、あれ、防がれた。コーブレイブを持ってるけど、お前も風前の灯火っていうか、みんななんか俺の方近づいてきてるから、やべえな。っていうか、誰だっけ、あの5番、5番リージェネ使ってるか、あ、やべえ。っていうか、よく考えたらあれだな、まだ誰も死んでねえか、誰も死んでねえや。そりゃさ、めんどくせえな。テレポ使って、テレポ使ってホーリー使っていく。よし、当たれ、よし、いった。あー、でも呼ばれちゃうか、呼ばれちゃうけど仕方ないよな、仕方ねえな。よし、あぶね、あぶね、あぶね、あー、やべ、やべ、やば、やべ、ふー、やばい。挽回できるかな、これ。あー、まあ呼ばれるのはまあ仕方ねえよ、どのみちお互い呼ばれるんだから仕方ねえ。呼ばれたとしてもここからどうやって逆転するかだ。さて、ルーダス選手、ここはもしかすると初めての3回戦突入するんじゃないか。初めての3回戦突入ですか、これ。よし、ソニックウィングで、幸いコーネリアは広いステージだから召喚獣の攻撃避けやすいんだけど、うん、あ、そうそう、召喚獣の攻撃紹介し忘れてたね。これメガス3姉妹という召喚獣です。メガス3姉妹は FF4 でも登場してるモンスターなんですけど、 FF10 では召喚獣としても登場してます。って今さら召喚獣を説明してる暇ないんだけどね。あぶね、あっと、ここは避けるかな。やばい、結構来てる。あれ、あれ、やっ、やー、いやー、まあいいや、ちょっとしか食らってねえから大丈夫だ。おいおい、突進か、ここへ突進してくの見えば。そっか、6番だからシルブル持ってんだよね。あ、てか35秒しかねえ、やべやべやべ、大丈夫かな。時間との戦いだね、これは。よし、シューティングウィングでソニックウィングやって、おっ、あった、あ、当たらない。なんか自己当たり期待してたんだけど、ここまで来るともうっていうか、まだ誰も死んでねえじゃん、よくよく考えれば。誰も死んでないじゃねえかよ。ここ、しょうがないな、分かった、引き分けに持ってこう、引き分けだ、ここ、引き分け、引き分け、引き分けに持っていけばお互い一死入るから。あー、やべ、あー、0秒91、あとちょっとだったのに、あとちょっとだったのにさ、うわー、あとわずか逃げ切れればな、勝ったんだけどね。
引き分けになるとお互いに1ポイント入るから勝ててたんだけどね。なるほど、ルーダスチャンネル史上初3ラウンド目突入ですね。さてこっからも油断せずやっていかないとね、まあ、しかも BGM がゴッドインファイアというディシディア・デュオデシムのラスボス戦のっていう曲もあるんで、まあ、非常に盛り上がる展開なんじゃねえのこれ。いいぞ。まあおもち、おーっと、くっさコーブレイブ持ってたのに、くっさやろう、暗い。とカイン君が向こう行ってるからシューティングレイで追っ払っていく。あ、危ねえ。あ、今ちょっとあれ長押しミスったけど、カインの攻撃避けたっていうことにしてもらえれば嬉しいです。操作ミスだなんて言わないでね。大手が、おお2人倒した。さっきとえらい大違いだ。で実はバルファーレには3段階目の攻撃があるんだけど、今回の戦いでそれ見せられっかな。まあ見せれなかったとしても過去に見せてるからね。まあ、最後ね、バルファーネの HP 攻撃でかっこよく決まれば最高の終わり方だよね。でこれまでの戦い自分2段階目のやつばっか使ってたんだけど、実はね3段階目もあるんですよね。どう呼ぶかな。よし、ダイヤモンドダストシバ。まあ、幸いシバさんが専用 EX スキルの性能を上げる、回転率を上げる召喚獣なんで、まあゲージを貯めるには苦労しないんだけどね。だってもう間もなく溜まるよ。よし、たまた、この状態で使うと、名越しして使うと、召喚攻撃、HP 攻撃になるんだけど、ミスっていく。まあ、ここは打ち上げでも狙うか。打ち上げでも狙って、有終の美を飾ろうか。まあ、シューティングの場だっけ忘れちゃったけど、それで決めたかったんだけどね。てか、いつの間にか、ブレイブが結構なくなっちゃってるけど。さて、ダイヤモンドダストの打ち上げでかっこよく決めようぜルーダス。よし、あいつだ。おめえ空気読めよ。まあ勝ったからいいけど、そこ打ち上げでフィニッシュでしょ。チームで掴んだ勝利です。うおっと、5600とかすーげー持ってんだけど。というわけで今回の戦いはまさかの3ラウンド目に突入するというルーダスのディシディア実況でも異例の展開となりましたが、激闘の末デュオデシム対決を制したのはユーナチームということになりました。というわけで今回の勝利をいずれ実況するであろう FF10 にも持っていけたら嬉しいですね。まあ、FF10 より先にリマスター化した FF8 の実況すると思うんだけど、 FF10 の PS4 版も自分すでに買ってるので FF8 が終わり次第 FF10 にも触れていきたいと思います。では今回の動画はここで以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。せーの、バイ。